本当だ、247。ちょっと増えましたよね。そうですね、この間帰ってくときが237だから10増えてる。あ、248。よく食べるようになったんですよ。あ、本当、はい、ここでは、あ、でもここでも食べないことはないんだよね。5g、7g、最初が0だけど 2g、5g、7g、まあこれ半日で 5g、うん、で最近お家では、まあ、でも同じくらいですけど、これですね、5、7、7、6、7、4、6、6。前のこともこれだってドライで7ですよね、ほぼ完食に近い感じで、いいきっかけになりましたか、ね、そうですねやっぱり言うのがいいや、食べとかなきゃってやばいやばいそうすると、うんちの回数が増えてるんだよ。あ、そうですね。前は本当ちっちゃい、ちょんちょんだったけど、形のあるものが結構。しっかりするの。こうなったら10個、ちっちゃいより10個ってことか、これ。はい、6個。結構これどうやって見えるの、これ。小さいの、基本となんか。あ、小さいのが3個。で、普通のが5個、7個。違う。じゃあ5から10ぐらいで出るってこと。そうですね。あ、すごいシンプル。いや、ここでも結構うんちしてたんだよね。あの2日目3日目ぐらいから。あ、そうなんですよ。でおしっこはまあ2回から5回とか。元気はまあ80。帰ったんですけど、また帰ったし。やっぱちょっと心配したんだよね。80だから。ほんじゃあさ、隣にいた時ずっと毎日出るって言ったんですよ、朝晩。それでかなり良くなったんですかね。わからないけど、ちょっと食べんからさ、冷蔵ぐらい開けとこうかっつって。まあ、あの1回の日もあったんだけど、基本朝晩開けてたんですよ、この子。OK。今日はじゃあもう開けないですよ、こんだけ食べてるんだったら。食えてるし。ね。本当だね。今普通の子になってきたね。なんか大きくなったなと思って。それでデボリューションは2日の日に使って大丈夫だね。じゃあ保湿剤だけかけてください。もうすごいのが出てますよ。なんかすごいのが出てますね。あ、本当いい。なんか食べるきっかけになったんだね。じゃあ。ありましたね。お預けしてよかった。いやでも、そうね、でもまあここでも最高に食べた日7食べてるもんね。とか。食べると気は食べるんですね。出てこないんです本当に。引きこもっちゃって嫌なんだ。レーザー当てる時しか顔が見えない。じゃあそちらのカゴに戻ります。まあまた食べが少ないとか体重がね落ちてくときはレーザー出ますけど、まあ、調子いいときはちょっとやめときましょう。すごい立派なうんち。はい、こっちでやっていただいた方がちょっとずつずれ込んでるので、はい、またしますね。了解です。この神出しと言いますでもないんですよね。保湿グルーミングとデンタルケアもやった。で、トータル何グラム食べた？34用意したけど、ちょっと出ちゃったのがあるから。はい、じゃあこちらね、はい、続きの紙を出していきますから、はい、まあでも観察はしていきましょうね、はい、今まで一番多いよね、248って、うん、最高記録ですですよね、うん、あ、この辺、まあ55あったから誤差はあるかもしれないけど、うん、すごい。そうだね、心が食べてたんだもんね。ここら辺がずっと77食べてたからで、ちょっと最近落ちてるわけだから、うんうん、今の255はいつでしたっけ。何日でしたっけ。1月10日です。そうか、ここがピークだった。わかりました。まあ、あの観察して、はい、まあそうですね、1週間ぐらいでまた見せてください。何も当ててないんで、治療はしてないんでね。はい、分かりました。はい、じゃあまた感想ですね。お願いいたします。